はい、今日は博多南線博多南駅来てます。このハローキティ新幹線に乗車して、こちらにやってまいりました。すごいですね、全面キティシティ仕様ですね。山陽地方の県名が一個一個入っています。今日は6号車の自由席に乗車してまいりました。2×2 の元グリーン車の仕様でとても快適な旅でした。残念ながら1号車は見ることはできませんでしたけど、この中で清掃活動が行われていると思います。山口、最後福岡。元エヴァンゲリオンの V2 編成だったのがハローキティ新幹線に生まれ変わりました。間もなく回送列車発車とのことで、ここで撮影したいと思います。許可をもらいました。